皆さん、こんにちは。筑波大学の荒山です。今日は、プログラミングチャレンジの授業、第9週、幾何とについて話します。で、競技プログラミングの中で、幾何、まあ、つまり、コンピューテーショナルジオメトリって何の話かというと、点と線と線分の、まあ、つまり、こういうふうな、画像、角度とか、面積とかについての課題がメインですね。まあ、わかりやすくするには、例を、問題例をいくつかを説明するとわかりやすいかもしれないですね。例えば、これは、アイディアとして簡単なアイディアですが、インプットとしては、N 点のセット、S1、S2、S3、S3 から N まで。で、そのセットをすべて含んでる、あとポリゴンを見つけたいですね。それは、まあ、この下の絵でわかると思うんですけど、この8つの点があって、それをすべてカバーするポリゴンが、この赤い線分のフィギュアとなります。まあ、一つの考え方が、この点のセットの中から、そのポリゴンを作る最も大きな、サブセットを見つけるとですね。これはまあ探索問題になるんですね。探索問題ですので、まあ、前で勉強した探索問題のアイディアを使うと、まあ、サブセットをいくつか並び替えて、で、それぞれのサブセットについて、ポリゴンの面積を計算する。で、一番大きなポリゴンの面積が、まあ、これをカバーしているポリゴンとなる。それは一つの考え方ですね。ただし、まあ、これはグラフの授業でもお話したところと思いますが、このポリゴンとポリゴンの、位置関係があるので、その位置関係をうまく使うと、もっと早い、アルゴリズムが使える。これは、まあ、今回の授業のトピックとなります。もう一つの問題例が、これです。この四角、まあ、このヘクタングルの位置が、建物として考えてください。で、例えば、ここから、スタートポイントで、ここがエンドポイントにすると、どういうふうにスタートポイントからエンドポイントに行ける。まあ、これはなんかヒーローみたいな感じで、建物の天井に歩いて、ここからジャンプすることです。で、またここからジャンプする必要ですね。で、まあ、これは、最短経路の問題なんですけど、このジャンプが自由にできると、どこが一番短くジャンプすることが知りたいことですね。そうするために、このレクタングルとこのレクタングルをつないでる線分を、一番短い線分を探したいですね。それは、まあ、この問題の結果のところですね。これはグラフの頂点の3つと考えて、これは辺ですので、線分の長さが辺の重みとなると、まあ、これはグラフの、最短経路の問題になるけど、その線分のところと線分の長さを見つけるのは、まあ、これは幾何の部分ですね。これよく、幾何の問題でこれがよくあります。グラフの部分と、まあ、そうですね、幾何の部分と、まあ、その他の通常の、競技プログラミングの部分が混ぜている。で、もう一つの例が、これです。これはもうなんかそのポリゴンがありますね。この黒い線がポリゴンです。で、この赤い点がインプットできてて、で、この問題の目的が、まあ、このブラウンの線を引きたい。このブラウンの線がポリゴンを、2つに分けて、それぞれのサイドでは同じ点の数が入っています。まあ、いくつかの、線が引くことができますね。ここも引くこともできますし、ここも引くこともできますし、ここも引くこともできますよね。ただし、まあ、どういうふうに、だって、実は無限に線を引くことができるんですよね、このポリゴンの中で。それを探索すると、まあ、終わらないからですので、この点の情報を使って、この線をうまく引くことが必要です。では、まあ、この3つの問題で、幾何の問題の大体のアイディアが分かったんですよね。競技プログラミングの中でちょっと面白いと思うんですけど、幾何の問題が嫌いと、幾何の問題が大好きなタイプが2つですね。僕はどちらかというと、幾何の問題が好きな方なんですが、
まあ、正直に言うと、まあ、幾何の問題が消えていという点になりますですね。まあ、利点としては、まあ、なんかその画像がたくさんあるので、わかりやすいし、考えるのは、まあ、なんかある程度楽しいかなと思うんですね。まあ、でもこれは個人的な利点なんですけど、もう少し全般的に言うと、幾何の問題を解くには、そんなに複雑なアルゴリズムが必要ではなく、まあ、高校で勉強したルールとかですね、三角形のルールとか、四角形のルールとか、円周率とか、そのサイン・コサインの定、そういうふうな高校で学んだルールで、幾何の問題が解けるので、アルゴリズム的にはそんなに難しくはない。あと、まあ、もちろん、幾何の、なんか、角の、計算が必要があるし、線分の計算も必要があるので、ある程度なんか実装しないといけないんですよね。でも、その実装が、一回やってみれば、いくつかの課題で同じ、関数が使えますので、幾何問題のコードが、裁量度が高いんですよね。今週もなんかこの授業でもいくつかのアルゴリズムを教えますので、アルゴリズムってテクニックとかを教えますので、そのテクニックが自分のライブラリーに入れて、まあ、いくつか使えるんじゃないかと思います。なお、幾何問題が難しいところなんですけど、そのなんかアルゴリズムは難しくないけど、実装はまあめんどくさいですね。今回の授業で分かると思うんですけど、コードが他の授業のアルゴリズムと比べて割と長いし、なんていう、その、とても細かいコードを書くことが必要。それがなぜかというと、それは2つの理由ですね。なんか簡単で、1WE ができます。幾何の問題が小さな間違いでも、理由が分からないロングエンサーが出る可能性がありますので、実装するときに本当に気をつけないといけないですね。特に、特別なケースが多いですね。まあ、線分の交差が真ん中の交差と最初の点の交差の場合だと、なんか計算が微妙に違います、ね。あと、三角形も三角形のタイプによっては計算が変わることがありますし、線が並列の線の場合だと、そういうふうな特別な数も出てきますので、まあ、他の問題と比べて、幾何の問題の、特別なケースが割と多い。なので、どのケースがどの課題にあり得るのかを考えないといけないと、まあ、その穴に落ち込んでしまうことがありますので、ということが、幾何の課題を解けているときに気をつけて、たくさんのテストを作って、難しいテストを取っても簡単なテストを取らないことがありますので、簡単なテストでも難しいテストでも両方デバッグしてみてください。まあ、具体的に言うと、なんか幾何で間違いやすいところが、2つの種類があります。特別なケースと、その丸めの誤算ですね。まあ、特別なケースの中に、着目したいところが、点が同じところにいくつかの点が、集まっているんですね。あとは、共線の点があるときですね。例えば、なんかさっきのポリゴンの計算のときだと、共線の点があると、それは、角度が計算しにくくなりますので、それを気をつけないといけないですね。あとは、なんか縦の線がいくつかの、幾何のアルゴリズムが、タンジェントとかサイン・コサインを計算するけど、線が、なんか完全に立てる場合だと、タンジェントがミラしてると思うんですけど、まあ、無限になりますので、それを気をつけないといけないですね。あとは、まあ、今日、その、並列の線ですね。並列の線だと、交差を、まあ、その交差判定のアルゴリズムがうまく、ちゃんと実装しないと行列の線をなんかバグが出てしまいますので気をつけないといけないですね。あと交差を離すと交差が前に向いたんですけど、線分の真ん中と線分の、極端なところで、ありえますのでそれを気をつけないといけない、まあ、などなどたくさんがありますね。それはなんかプログラミングしながら気をつけましょう。あとちょっともう、これも結構、まあ、
あり得るエラーなんですが、これはまあきちんとプログラミングすれば、出てこない。これは何ですかというと、丸め誤算ですね。幾何のプログラミングの中だと、その、なんていうとき、まあ、クロス積とか、ドート積とか、いろいろな積算が入ってますので、その積算で、その丸めの誤差がどんどんスプレードしていきますので、気をつけないといけないと、その丸めの誤差が大きくなるので、それを気をつけることが必要ですね。まあ、積算とか割り算とかですね。これは、なんかどういうふうにこのエラーを避けることができるのかですね。まあ、特別なケースは今までと同じように、前もってどんな特別ケースがこの課題にあり得るのかを考えて、それをなんかテストデータに入れて、自分のプログラムがそのケースは正しく扱っているかどうかをテストすることが必要ですね。丸め誤差については、まあ、できるだけ、なんかフロートとかダブルとかじゃなくて、インタジャーで計算する。今回のアルゴリスムの中でいくつかのプログラムの実装が、そのイントで実装する。なんか入力がイントじゃなくても、例えば入力は完全に2桁で、のフロートであれば、それはかける線にするとイントに戻りますので、イントで、計算しましょうって言われています。どうしてもイントで計算ができない場合だと、これはとても間違いやすいところなので、これを避けてしましょう。二つのフロートが、あと、同じかであるかを判定するときに、このイクアルじゃなくて、こんな形に書きましょう。ですね。これを見てると思うんですけど、F、フロート1マイナスフロート2。この誤差を計算して、この誤差のアブソルト、つまり、なんかマイナスを抜けて、この誤差だけを、なんかこのエプシロンより小さい。このエプシロンが例えば 0.00001 とか 0.0001 とか、こうすると丸め誤差が少しあっても判定のラインが正しく出てきますので、まあこれをやってみましょう。じゃあでは、今回の授業は何を勉強しますかですね。幾何に関する、オペレーションをの実装についてをいくつか紹介します。で、アルゴリスムが、なんかその、なんか、ポリゴンの、突法のアルゴリスムについて話したんですけど、それ以外は問題がたくさんを紹介します。問題を紹介しながら、競技プログラミングの幾何の考え方を皆さんと、シェアしたいと思います。まあ、特に、具体的に言うと、その、交差判定と、回転、のアルゴリスムを紹介して、あとなんか、円の、まあ、円のデータとか、円の、オペレーションとかですね、円と線の交差とか、円と三角の関係とかですね。で、三角形については、まあ、三角形の面積、三角形の角度とか、三角形と、円の、関係について。で、最後は、まあ、言った通りに、ポリゴンの、突法。についてのアルゴリスムを紹介します。じゃあ、では、問題例をいくつか見ましょう。ですね。まあ、まずは、これは、オンラインジャッジの191の問題。これは、まあ、2年前の問題だったんですけど、今年はちょっと入ってるんですね。これは、インプットとしては、レクタングルと、線分ですね。レクタングルが X スタート。と y スタートと x エンドと y エンド。で、線分が x0、y0 と10。で、これを見てるとおりに、入力がイントです。これは、なんかこれが入ってるので、いろいろな問題が簡単なんですね。で、アウトプットが簡単。もし、線と三角に誤差が、交差があれば、yes。交差点がなければ、ノーということですね。これはどういうふうに解くのか。自分でちょっと考えてみてください。じゃあ、続きます。まあ、実は、なんか、一番簡単なのは、このレクタングルが
4つの線分を考えて、それぞれのこの4つ線分の中とこの線分を、交差反転のプログラムを書くと、まあ、これで終わりですね。ただし、なんかもう少し考えましょう。もし、交差、線分が多ければですね、レクタングルが多ければ、入力が多ければ、これをちょっと早くしたいですね。これは、まあ、ゲームプログラミングの中にコリージョンディテクションっていう問題となりますね。例えば、これは、まあ、キャラクターで、これは、なんか、バレットとかですね。で、こうすると、もう少し早くするには、いくつかのアイデアがありますね。まず、例えば、この線の P1 と P2 を、チェックするんですね。この P1 が三角の中であれば、まあ、コリージョンディテクション。これを P2 が三角であれば、こう。あと、なんか、この3つを比較するとか、4つの比較なんですけど、この線が、このレクタン、この線分がこのレクタングルから遠ければ、比較する必要はないんですよね。その場合だと、ここの周りに、レクタングルを計算して、このレクタングルとこのレクタングルの、交差点があるかどうかをテストする。これは線とレクタングル、線分とレクタングルより、レクタングルとレクタングルの交差分が、計算しやすいですね。まあもちろん一つ一つだけだと、まあここそこまで必要はないので、それをいろいろ考えると、面白いなと。まあこれは聞いた問題の魅力的なところです。まあこの問題をもう少し複雑にすると、今週の、第2問題、waterfalls ですね。waterfalls がこんな感じの問題です。これみたいに、いくつかの線があります。こんな感じの線ですね。ここの線とここの線です。で、この点が S1、S2、S3 が滝ですね。滝が、なんか、上から水が降りてきてるんですね。ここから滝がここに降りてきてるんです。で、この滝が、ここも降りてきてるけど、この線で、交差、点をあるので、この線とぶつかってますので、この水がここに流れます。だからこちらから落ちます。で、ここは S1 で、ここが S2 ですね。で、ここは S3。で、S3 がまずここ来て、ぶつかって、こっち来て、で、ここから落ちます。で、ぶつかって、こっち来て、ここから落ちます。で、ここでぶつかって、S3 がここですね。で、この問題を探したいのは、S1、S2、S3 のアウトプットですね。例えば S1 の場合がアウトプットが10。S1 が10。で、S2 がアウトプットが16。で、S3 がアウトプットが2ですね。入力としては、その、なんかその分線の2つの点と、ポイントのそれぞれの点です。では、みんな自分で、どういうふうにこのプログラムを実装するのかを考えてみてください。はい、ポーズしてみてください。では、続けます。まあ、これはね、なんか、まず探索法の考え方でやりましょう。探索法の考え方でやると、それぞれのソースに対して、まず、そのソースの、なんか、ソースから下への線を引く。で、それぞれのジャンプ、障害物に対して、これとテストする。1とこの線の、交差を判定する。で、2とこの半線の交差を判定する。で、P3 とこの線の交差を判定する。で、P4 とこの線の交差を判定する。これは、まあ、できますが、結構、ポイントと、障害物が増えると、これが増えますね。例えば、この、障害物の数が N で、ソースの数が M と考えると、何回これを、この交差の判定を行わなきゃいけないんですね。これはただ N かける M じゃないんですよね。
例えば S1 は全てを比べてで終わりなんですけど、 S3 を見ましょう。まず S3 を全てと比べて P3 と、あと、まあ、ぶつかるところを気づきます。でもこれを気づいた後にここに移動するんですね。で、ここに移動したら、もう一度すべてと比較しないといけないんですね。で、ここを、ぶつかると気づく。で、またこっちに来て、また前後を計算しないといけないんですね。これはなんか単純にやると、その比較数が結構多いんですので、気をつけないといけない。これはどういうふうに早くできるのかですね。まあ、いろいろな考え方があると思うんですけど、まあ、例えば、障害物が高さの相当で、例えばこの S、例えばここが、S4 がここにあると、S4 より高いものが探さなければ探さなくていいということですね。ですので、障害物が高さで相当すると、なんか、ぶつかる判定の数が少なくなります。まあ、これは一つですね。もう一つが、前処理です。例えば、S4がここで考えてください。S4 と S3 を考えると、両方ここにぶつかりますので、でもその次の計算が同じですよね。逆に考えると、下から考えると、例えば、これより上のすべてのソースがこの点になります。で、これよりすべての上のソースがこの点となります。ここすべてより上の点がこことなります。ここすべてより上の点がこことなります。ですね。これ見てる通りに、で、ここはすべて、0ですので、ぶつかることがない。で、この3つのゾーンが、この4つのゾーンが分かると、なんか、すべての、線と比較するではなく、このソースが何のゾーンに入っているかをテストすることだけです。これだと、なんか問題がちょっと簡単になりますよね。まあ、その考え方が、まあ、簡単じゃなくて、多分なんかプログラミングが同じ難しさなんですが、孤立がいいプログラミングなんですね。あと、入力がすべてインタジャーですので、それをうまく作れば、プログラムが、そのほどのプログラミングが簡単になる。はい、そうか。では、実装の方に向かっていきましょう。まず、なんか一番簡単から始まると、点の、点の実装ですね。まあ、C++ の中だと、なんかストラクチャーで、点のストラクチャーを作ると便利でしょ。で、なんか、ここでは、ポイント i。ポイント i がインタジャーのポイントですね。これはインタジャーで x、y を設定する。これは、なんかその、00のコンストラクターと、で、これはコピーのコンストラクター。x, y の点のところで新しい点を作る。で、ダブルの場合だと、まあ、こんな感じで作るんですね。まあ、これは、なんか、ただのストラクトの組み合わせで。あと、なんか、ポイントのオペレーターがいくつかがあります。まず、マイナスのオペレーターと、イクワルのオペレーターをオーバーロードすると、プログラミング量が少なく。C++ でこういうふうなコンストラクトの中で、こういうふうなコードを入れると、例えば、P1 アンダー P2 にすると、これはまあ P1 がポイントで P2 もポイントですので、自動的にこれを使いますね。まず P1 の X で、順番して X の低い方が。
で、両方が x が同じであれば、次は y の、小さい方に接続する。まあ、この比較が、最後のポリゴンの凸法で使いますので、ぜひ、役に立つと思います。これは、配置の比較じゃなく、角度の比較もできます。ですね。で、これを見てください。なんか、この x はイコールであるかどうかを、なんかその、EPS、x マイナスオーダー x で EPS で比較しています。同じく、なんか、イコールですね。イコールが、そのイコールのオペレーターを、こんな感じの関数でイコールオペレーターを変わります。だから、p1 イコール p2 を書くと、実際にこの関数を実装します。ですね。まず、x がイコールかであるかをテストして、次は y イコールかであるかをテストする。です。あとは、ポイントとポイントの距離の話も結構次の関数で距離があってくれます。まあ、距離が、ポイントとポイントの距離が2つの距離が多くある。エウクリド距離とタクシー距離ですね。エウクリド距離がみんな知ってると思うんですが、dx、dx プラス dy、dy。つまり、x の合差の2乗と y の合差の2乗。それを足して、スクエアルートを取ると、まあ、そういう、このエウクリド距離が計算できます。エウクリド距離以外だと、なんかタクスキャブ距離。タクスカーブ距離か何かというと、グリード上の距離です。例えば、ここが P1 であれば、ここが P2 ですと、エウクリド距離がこの距離です。タクスキャブ距離が X の距離プラス Y の距離ですね。タックスカーブ距離が、ウクリド距離より大きいのですが、たまに使うことがあります。で、これ見てるとおりに、x-x と y-y だけです。次は、ポイントの回転ですね。なんか、オリジンの周りに、ポイントを回転すると、計算方法はこんな感じですね。xy が元のポイントで、セッタがその回転の、角度です。で、この行列の計算で、新しいポイントを x' と y' を計算ができます。まあ、実際にコードを書くとこんな感じです。なんか、ロテイト、ポイント p と、のテッタの t ですね。で、これは、まあ、まず、ディグリーで考えると、レイディアンに。なんか、あと、幾何で間違いやすいところが、たまに、ディグリーでインプットが来ます。たまに、レイディアンで来る。ディグリーは0から360度。レイディアンが0から 2π の角度ですね。あと、数学のライブリー、ね、なんか、なんだか C++ の通常ライブリーとか、Java の通常ライブリーとか、ほとんどレイディアンを使いますので、自分のプログラムの中で、ディグリーじゃなくて、レイディアンを使いましょう。っていうことは、まあまあおすすめです。でも、それでも、ディグリーの扱い、特に入力とインプットアウトプット、入力と出力のディグリーの扱いが重要。まあ、回転に戻ると、まずディグリーからレイディアンに変わって、で、レイディアンの回転方法がこれですね。px かけるコサインオフ x。px マイナス py かける3。これは、x の新しい場所。で、y の新しい値はこれです。まあ、この関数だと、オリジンの周りに点が回転する。では、皆さん、なんかちょっと質問です。例えば、オリジンの周りじゃなくて、ここがオリジンであって、で、この、このポイント O があって、このポイント X があるときに、O の周りに X を回転したい。こうするときに関数はどう変わりますか？この関数はこのままで使うと、オリジンの周りで回転するので、ここはこの場合だとロングエンスになるので、皆さん、なんかオリジンから離れている点を回転するときにどうすればいいのかを考えてみてください。じゃあ次は、線について話すんですが、もうこれはビデオは30分になってますので、ちょっとポーズします。
次のビデオで線と線分についてお話しします。